どうもこんにちは、原まちこです。いつも YouTube の動画、いつもちゃうかもしれませんけど、見てくれてありがとうございます。今回ですね、初めての試みで喋りと賛美歌を歌うっていう、なんかちょっとラジオっぽいことやってみようかなと思って、そんな動画を作ってみようと思います。お付き合いください。今日はですね、キングスフォールドという賛美歌を紹介したいと思います。これはですね、54年版の120番、いざ歌え友よというのに、使われているメロディーです。121番、万船の中には有名なんですけれども、その隣の120番、いざ歌え友よ、あんまり知られてないかもしれないんですが、イギリスのですね、民謡を賛美歌にしていて、とてもいい曲です。120番は、イエス様の生涯を歌っている歌で、1番がベツレヘム、2番がナザレ、3番がガリラヤ、4番がカルバリということで、イスラエルのですね、イエス様ゆかりの地が4つ、出てきます。それでは聞いてください。賛美歌54年版120番のいざ歌え友よです。いざ歌え友よ。
今度はですね、賛美歌21の432番、重荷を負うものというのを歌ってみたいと思います。賛美歌21になった時に、さっきの120番いざ歌え友よが入ってなかったんですけれど、この432番に曲が採用されているということで、で、まあ、歌詞もいいし、曲と歌詞がなんかぴったり合ってる感じがして、めっちゃ好きな賛美歌になりました。で、この重荷を負うものの英語の歌詞っていうのが I heard the voice of Jesus say ということで、キングスフォールドの賛美歌ってですね、ちょっと調べたらめっちゃいっぱいあるんですけど、なんかざっと 5,6 種類ぐらいあったんちゃうかなと思うんですけど、その中でもやっぱりこの I heard the voice of Jesus say が圧倒的にポピュラーなようです。で、これはまあ3番まであって、前半がまあイエス様の言葉で、後半がそれに対する私の応答っていうような感じになってて、そういうところもなかなかいいなと思ってます。そしたら、聞いてみてください。賛美歌21432番の重荷を負うものです。重荷を負うものでした。いかがでしたでしょうか。次はですね、賛美歌21の304番、茨の冠を主にかぶせてという賛美歌です。これもあんまり知らないっていうか、私自身重荷を負うものは結構歌ってましたけど、こっちはですね、歌ったことが多分礼拝ではないんちゃうかなと思います。で、個人的にも歌ってなくて、今回初めて、まともに練習してみました。さっきのですね、120番いざ歌え友よの4番で、まあ、カルバリにてというふうに受難の話が出てきましたけども、
この21の304番はその受難だけにまあフォーカスして1番から3番まで、受難物語の一部を、取り上げて歌ってます。で、3段目ですね、曲の彼らはその時知らなかったっていうのが、1番から3番まで出てきます。前半その受難の話が出てきて、で彼らはその時知らなかったっていうことで、ぐっとですね時空を超えて今の私たち の、 視点から、まあ、歌うみたいな感じで、ちょっと面白い感じやと思うんですけども、まあ、結構いい曲だなと思うようになりました。でこの彼らはその時知らなかったっていうのを3回繰り返すんですけども、こういうその繰り返しがあるとですね、初めて歌う人にとってはあここの部分だけ歌えるみたいな感じで、まあ、それもいいんちゃうかなと思います。まあ、ちなみに私大学入学した時にですね、入学式遅刻して校歌の練習できなかったんですね。で歌詞もちょっともらえなくて、で仕方ないんでそのリフレインのですね、わーせだーわーせだっていうところだけ歌った記憶があります。それでは、聞いてください。賛美歌21、304番の茨の冠を主にかぶせてです。茨の冠を主にかぶせてでした。最後ですね、賛美歌21の557番、三上の風受けです。これ今度礼拝で歌うんで練習しようと思ってですね、まずその調べたんですね。この I feel the winds of God today っていう英語なんですけども、そしたらですねこの557番のメロディーと全然違ってですね、なんとキングスフォールドで歌ってる動画がいっぱい出てきたんです。と思って、で
この557番のマウント・バーノンという曲名で調べたらですね、もう全然見つからなくて、ああこの曲もキングスフォールドで歌うのが、まあ、ポピュラーなんやなと思いました。まあ、キングスフォールド、さっきも言ったかもしれないですけど、替え歌がまあめっちゃいっぱいあるんですね。で、まあ、そのうちの一つみたいなんですけど、で英語で替え歌ができるっていうことは、まあ、日本語でも替え歌ができるということで、一応この557番違う曲ですけど歌ってみたらハマったんで歌ってみました。歌詞の内容はですね、まあ、私は進みゆくっていうので結構勇ましい感じなんですね。で項目が学校ってなってるんで、まあ、卒業式とかなんかなと思うんですけども、これをですねキングスフォールドで歌うと若干ちょっと悲壮感があるというか、マウントバーノンみたいによっしゃ行くぜみたいにはならないんですけど、まあでもやっぱりなんか私の気持ちとしてはこっちのそのキングスフォールドでちょっと悲壮感漂ってる方が合うかなと思って歌ってみました。それではお聴きください。賛美歌21の557番、三上の風受けです。三上の風受けでした。いかがでしたでしょうか。同じメロディーでたくさん賛美歌歌ってきましたけれども、楽しんでいただけましたでしょうか。で最後にですね、ピアノだけの演奏でお別れしたいと思います。今私の YouTube チャンネルがですね、904人になりました。900人になるまで結構かかったんですけど、4人の方々本当にありがとうございます。
で、目標の1000人までですね、あと96人になりました。まあちょっとね、無理ちゃうかなっていう気もしますけれども、もしその1000人になったら、スマホを使ってこんな感じで賛美歌ライブできたらいいなっていうふうに、ちょっと一応夢として語っておきたいと思います。まあ、別にチャンネル登録者数が、まあ、増えなくても、まあ、自分の好きな音楽を、演奏して、で、まあ、聞いてもらって、ちょっと喜んでもらったりできたら嬉しいなぐらいに思いながら、気軽にやっていこうと思います。これからもどうぞよろしくお願いします。それでは、この辺で、原町子でした。さよなら。